大古盆地は、モンゴルのステップ気候地域にある、大規模なお地で、その範囲は、オブス県、ホブド県、バヤンウルギー県、ザブハン県、ゴビアル大県の各県に及ぶ。西の境は、アルタイ山脈、東の境は、ハンガイ山脈であり、北側には、タンヌオラ山脈があり、面積は10万平方キロメートル以上に及び、標高は、 おおむね7 5五十2000メートルになっている。宇宙から見た大古盆地。盆地北辺の一部は、ロシア領にかかっている。この盆地の名称は、そこに、モンゴルの主要な6つの湖があることに由来しており、円湖であるウブス湖、フヤルガス湖、ドルゴン湖と、淡水の湖である、ハルウス湖、ハル湖、アイラグ湖、サイマラス、トリプロファッサ、英語、ストーンローチの一種が目立つ。 ありがとうございます。